はい、やってまいりました。緊急で今ライブがジャニーズの速報が流れております。はい、それでは次の質問に参ります。皆さん誰がですね、この帝国のジャニーズ帝国のこんな姿を一体誰が予想したでしょうか。もう長年ジャニーズを、まあ僕独自で取材してきてますけれども、ものすごい大激震だなと思っております。ちょっとやばい情報すぐ僕が知る限りのものすごい情報をちょっと言っていくんで、ちょっと待ってください。まずですね、やっぱジャニーズの性被害っていうのがですね、まあここまで大きくなると誰が予想したのかなと。いろんな利権が絡んでて、今までいろんなジャニーズの力が報道局に働いて揉み消してきたと。はい。いうことはですね、まあ、事実、として、こう、まあ、認められてるわけですけれども、まあ、僕もね、実はま、小学校の時に、まあ、本屋さんで、ジャニーズに捧げるレクイレムっていう、ま、本が、あったのが、こう、僕、こう、見てまして、まあ、軽くこう、目を通して、ものすごい、内容が書かれてて、でも、不思議だったんですよ。小学校の僕、当時、ニュースとかでそういう記事を見ることも、テレビを見ることもなかったですし、まあ、新聞だったりっていうところでも、こう、目を通すことって、まあ、なかったですよ。うん。なんかこう、やっぱり、もう前々から言われていたことだと。うん。一回、ジャニーさんは裁判にも負けてると。うん。なのにね、やっぱその時にこれだけ、大々的なニュースにならなかったっていうのは、やっぱ帝国っていうのが、存在したからなんですよ。うん。その帝国のですね、今後の、動きだったり、なぜそういう風になったのかっていうのを僕独自の、情報網でですね、ちょっと、まあ、ちょっと話させていただければなと、思っております。まあ、これは、まあ、ちょっと言える範囲で、言っていければいいなと、思ってるんですけれども、まあこれちょっと僕がこれはちょっと僕の予想でしかないんですけれども、全然確証はないですよ。証拠はなくて、これ僕の予想なんですけれども、やっぱタッキーはこれ分かってたんじゃないかなって思います。うん。まあタッキーが、社長に就任して、まあ、社長をこう、まあ、辞めると、まあ、ジュリーさんと喧嘩しただの、なんかこうね、なんかがこう、内部でなんかあったっていうのは、すごいその時も報道されてましたけれども、タッキーがまあ辞めて、もうすぐですよ。うん。タッキーが辞めて、割とすぐに、このジャニーズの帝国の崩壊っていうのが始まって、まあ、その前からちょっと、崩壊というか、ちょっと、グラグラは、スマップをね、もう解散したぐらいから、ちょっとジャニーズは、グラグラしてましたけれども、うん、まあ、話戻すとタッキーが、やっぱ退任して、会社を辞めて、2B という事務所を作って、ものすごい速さで、本当に対極な X 線を描くかのように、ジャニーズ帝国はどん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 下がっていって、タッキーの方はどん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 上がっていってと。僕これタッキーやっぱり分かってたんだなって、今考えるとすごい繋がります。うん、やっぱタッキーもそうですし、やっぱジャニーズを辞めてる人たちっていうのも、2B に行ってる人たちっていうのも、もうすべて知ってたんだなと。うん、やっぱこういう風にこうなるっていうのを知ってて、まあ早めに、こうもう船を出したんだなと。で、やっぱ残ってる人たちっていうのは、まだやっぱり自分たちはジャニーズにずっといたから、ジャニーズの帝国の強さっていうのを目の当たりにしてるから、大丈夫だろうと。うん、思ってた人たちが、ジャニーズにそのまま残ったんだろうなと、僕は思います。もうね、昔、ヤマピーと錦戸亮君と赤西仁の、携帯破損事件みたいなのが昔あったんですよ。クラブでこう揉めてみたいな。写真か動画撮られて、その携帯をこうなんか投げつけたとか壊したみたいな。持ってこう、まあ、そういうなんかニュースが、事件があったんですけれども、その際にですね、被害者がですね、奇妙な発言してるんですよ。それ何かって言ったら、錦戸亮君と揉めた時に、錦戸亮君からこういう言葉を言われたと。俺らは揉み消せるんだよと。うん。
あのものすごいあのその言葉が心に残ってる。怖かったと。その時の被害者カップルの男性の方が話してます。これはね、大々的に出てないですけれども、まあ、そういうふうなことが、嘘か本当かわからないですけれども、そういうふうなことが、まあ、あってますし、やっぱ現にね、ジャーニーズって、ものすごい揉み消してるんですよ。うん。まあ、もう皆さん、わかってる人はもうすごいわかってると思うんですけれども、まあ、言うなればですよ、キムタクのプライドっていう昔、めちゃくちゃ流行ったドラマがあったんですけれども、キムタクその時あのアイスホッケーのシーンをこう練習してる時に、まあ観客っていうかまあファンの方とかも入ってるところにこう、なんかアイスホッケーの球をパーンって弾いちゃって、間違えたかなんかで、ちょっと怪我させちゃってるんですよ。女性かなんかですかね。で、その時もニュースになってないですし、まあ、これ今だったら、まあ、そんな人気番組の主役を張るような、人がですよ、練習中のホッケー客席に飛ばして怪我させたとなると、ちょっとやっぱニュースなりますよね。1ミリも報道されてないです。そういうことも実はあったんですよ。あのまあこういうね、いろんなことが本当はもっとあって、あのもう一個一個こう言っていくと本当にキリがないんですけれども、まあジャーニーズっていうのはこれに限らず、いろんなことを揉み消してきました。揉み消してきたんですよ。いや、それがですね、ジャニーさんが亡くなって、メリーさんも亡くなったことによって、もう崩壊してきたと。うん、力がなくなったわけですよ。これですね、某有名な、プロダクションの会長とかは、よく口にしている言葉なんですけれども、芸能事務所プロダクションっていうのは、2代目じゃ3代目じゃ続かないらしいんですよ。もうやっぱり初代がやりきったことっていうのはもうね、2代目3代目は引き継げないらしいんですよ。なんでプロダクション立ち上げた人が死ぬ、亡くなる、辞める、これはプロダクションの死を意味する、うん、そういうことをね言ってました。ちょっと特殊な業界らしくて、普通の会社とかと違って、なんかちょっと特殊な業界らしいんですよ、芸能界っていうのは。うん。やっぱりそこの中で、やっぱり、覇者としてやっぱり生きてきた人がいなくなっちゃうと、もう制御が効かなくなっちゃうと。うん。で、こういう風に、ボロボロ、もう崩れていくと。うん。お金はもちろん、もう会社自体はものすごい持ってると思うんですけれども、まあね、今後、ジャニーズがどうなっていくのかっていうのは、僕は一応ファンとして、応援してます。すごいちょっと話が、四方八方飛びましたけれども、まあ、まとめるとですね、今後ジャニーズは、僕の予想だと、ちょっとなかなか厳しい局面に立たされるんじゃないかなと思ってます。正直、嵐も復活の予兆ないですし、キンプリ第2のね、スマップ嵐超えるって言われてたキンプリも、ああなっちゃって、うん、やっぱちょっとね、マネジメントの力不足というか、まあ、タレントの力をね、上にしちゃいけないっていうプロダクション側のきつさもわかるんですよ。あまりタレントのね、要望ばか答えちゃって、やっちゃうと、難しいじゃないですか。それはやっぱすごいわかるんですけれども、ジャニーズもうちょっとうまく、やっていかないと、スターがせっかくたくさんまだいて、どんどん出てくるのに、やっぱそこのこう、意見の食い違いで、スターをこう、流す外にを流しちゃうと、もったいない。うん、でも本当に思ってます。ジャニーズは、そこをこう変えれば、今後も、この、今の問題を乗り切って、さらにでかいジャニーズになれると、僕は期待してますし、一ジャニーズファンとして願ってます。うん、まあね、一性加害問題、っていうところで、落とし込んじゃいけないんですけれども、まあそれ以上にね、たくさんの人を幸せにしてきたと、たくさんの人に勇気を希望を与えてきた、そんなジャニーズ事務所だからこそですね、今後も頑張っていただきたいなと、思って、この動画を撮りました。はい、まあいろんな人の意見がね、もちろんあると思うんですけれども、やっぱりジャニーズイズムというかですね、を引き継いでいくのは、やっぱり会社の人たちだけじゃなくて、ファンもそうだと思うんで、
うん、やっぱり一ファンとしてですね、ジャニーズっていうところを応援していきましょう。そして、素晴らしいエンターテインメントをですね、また、続けていけるように僕らファンがですね、やっぱ一丸となって、応援していくと、そういう風な風潮になればもっとエンターテインメント盛り上がるんじゃないかなと、個人的に思ってます。と、はい、いうところですね、今、ライブで、お昼の2時49分、まあ、2時半ぐらい2時ぐらいから始まってましたけれども、今、こういう風に速報が、流れてます。まあ、YouTube でもまた、見れ後で見れるようになると思うんですけれども、まあ、井ノ原さんと東山さんと娘さんの、ジュリー恵子さんとですね、弁護士の方がですね今並んで、すごい、辛辣なものすごいトゲのある質問に対して、一斉射撃されてます。うん、一斉射撃本当にされてるぐらいすごい鋭い質問されてるんでね、ちょっとまあこれでこれがみそぎじゃないですけれども、この人たちはね、正直こう、悪くないというか、悪くないって言っちゃうとちょっとあれなんですけれども、まあ、ジャニーさんですからね、うん、やっぱり、この残された人たちにはですね、ちょっと頑張って、もう一回、ジャニーズの光を、見つけて、見出して、世間に放出してほしいなと、僕は思っております。はい。というところで今日は、この辺で動画をちょっと終わりたいなと、思います。はい、皆さんご視聴どうもありがとうございました。ありがとうございます。いやーすごいな。